まあ、怪我ということもあり、チームは、ね、優勝争いしている中で、まあ、もどかしさ、まあ、自分もそこでしびれるところでプレーしたいなという気持ちもありますし、まあ、なんとも言えないこう日々感情がこう、これが侍ジャパンやったから金入れたいなと。これ触っても大丈夫？あ、大丈夫です。CS があるんですけど、ちょっと手首の衝撃があるんで、グリップを巻こうかなと思ってるんですよ。細いとやっぱ結構落ちちゃう感じがやっぱあったんで、今の感じがやっぱ良かったんで、特にそこは変更なしでいいのかな。これにグリップ巻くか。結構太くなるやろな。そうですよ。太くなった方が握力は使わないんで、手には負担はいいんですよね。っていう細いとどうしても握っちゃうんで、手にあんまりこうかかると手首にかかるんで、どうしよう。 CS 日本シリーズでまあ5本あればいけると思うんで、そうですね、これでちょっと5本、あの来年とかじゃなくて、とりあえずの巻く用でちょっと作ろうかな。あの伝説の戦いから26年の時を超えて、どん底から這い上がった王者が激突。 SMBC 日本シリーズ第3戦、火曜午後5時50分。